はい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 。キッシャンやってくれましたね。マジで。6打点はえぐいって。ほんまにちょっと、今年ね、こんだけ試合出てて、まあいろいろ X とかで批判とか、まあいろいろあったりするじゃないですか。だけども、本当によくやってると僕は思うしね。またこれ言ったらなんか、岸田派やな、みたいなこと言われるかもしれないけど、本当に、今年ね、もっとブレイクしてもらいたいと僕は思ってるし、本当に今日、いい勝ち方だったんじゃないかなっていうふうに僕は思います。てな感じで始まりました。小山翔平ベースボールチャンネルです。今日も最後まで見ててください。よろしくお願いします。はい、今日はですね、先ほど終わりました、ヤクルト対ジャイアンツの試合解説、徹底解説の方をやっていきたいと思っております。はい、僕がまあこんなテンションでね、話してるというところで、まあおそらくジャイアンツは勝ったんだろうなと、予想ついた方、相当僕のチャンネル見てますね。お前うざいって。まあそんなことはまあいいんですけど、まあ非常にね、いいゲームでしたし、打線がね、非常にこう活発に動いたっていうところがあったんで、まあ最近ね、点が取れないとか、まあずっとありましたけども、非常にこう、大城さんをファーストにやったりとか、まあ岸田選手をね、7番に置いたりとかっていうところは非常に僕いいなっていうふうに思ってますし、まあ丸選手、ヘルナンデス選手、まあ岡本選手にもヒット出ましたし、非常にね、まあチーム全員安打というところで、非常にね、活発、打線が活発化した試合だったんじゃないかなっていうふうに僕思ってます。じゃあですね、これからですね、試合の方を振り返っていきたいんですけども、まずですね、得点シーン振り返っていきます。詳しく振り返っていきます。そして、二つ目、前日からのですね、オーダーなんかを確認しながら、どこがオーダー変わったのかな、みたいなところを見ていきます。そして三個目は、僕が気になったところを、まあ、アニメーションであったりとか、配球のチャートを見ながら解説していきたいと僕思ってますんで、ぜひね、見ていってください。よろしくお願いします。はい、じゃあまず、得点シーンなんですけども、この辺に、得点、スコアボードを出したいと思うんですけど、はい、まずですね、やはり初回の4得点っていうのが、マジででかかったなっていうふうに思います。はい、まあ、見ていくとですね、ノーアウト一三塁からヘルナンデス選手のセンター前ヒットありまして、で、ワンアウト満塁からですね、立岡選手のセカンドゴロ。で、ここ大きかったんですけどね、まあ、また、岸田って言われるかもしれないけども、ツーアウト二三塁からのね、岸田選手のレフト前ヒット。まあ、この、今日僕見てたんですけど、解説が西さんがやってらっしゃって、西さんも本当におっしゃってたんですけど、まあ、その、7番に岸田選手がいるってことは非常に、なんて言うんだろう、攻撃のバリエーションが増えたりとか、まあ、一発もありますし、ちょこんちょこんというかね、コンパクトに当てていくっていうこともできるバッターなんで、まあ、岸田選手が7番とか、その辺にいるチームのね、打力というか現状であれば、ジャイアンツの打線っていうのはうまく回っていくんじゃないかなっていうふうに思います。逆に、岸田選手が5番とか、打ってた時期あったと思うんですけども、ああいう時期っていうのは、なかなか、うまくいってない打線としてね、時期なんじゃないかなっていうふうに思います。で、2回裏ですね、2アウト3塁から中村選手にライト前ヒット打たれるんですよね。まあ、これもね、まあ、しぶといなっていう感じがしました。で、3回表ですね、1アウト1、3塁から岸田選手の、まあ、犠牲フライ。ここでね、すごいいい犠牲フライだったと思います、これでね。で、そこからゼロパーって続いていきまして、で、6回裏はですね、山田選手のホームラン。まあ、これも、今日サードゴロ、ライトフライ、ホームランっていう形だったんですけど、結構そのライトフライとかも結構捉えてるなっていう感じだったんで、非常にね、ああ、今日やばいなって、それに3番にも入ってたんでね。っていうところはありました。で、7回表ですね、これ、先頭の丸選手がホームランというところで、まあ、ヤクルト からしたら、絶対ホームランというか、長打だけはダメだよっていう風なね、展開だったんだけど、そこでホームランを打てたっていうのは非常に良かったんじゃないかなっていうふうに思います。で、その回ですね、2アウト2塁からも大城さんのレフト前ヒットで、追加点。で、7回裏はですね、1アウト1、2塁から西川選手ね、西川選手もしぶといね、ほんと3安打猛打賞というところで、素晴らしいバッターだなっていう、塩見選手の穴をね、非常に埋めてるなっていう感じがしますと。で、9回表ですね、これ2アウト1、2塁から岸田選手のね、今
今日締めくくるスリーランホームランですけども、やはりまあ2ストライク後にね、結構短く持って、逆方向に打つっていうバッターなんですけど、それがね、そういうバッターに対して、インサイドに結構緩めのボールが行った時って、逆方向を意識してるがために、インサイドのボールがこうヘッドがうまいこと抜けて、帰ってですね、打球が飛ぶってこと結構あるんですよ。僕もね、力はなかったですから、ツーストライクからは三振をしないようにね、短く持って逆方向っていうのをしてたんですけども、僕がファームでホームランった時も、まあそんな感じでね、インサイドに入ってくるボールを逆方向狙ってたんだけど、ヘッドがパチンって走ってホームランみたいなことってあったんで、そういったところで、まあ僕の非力でもホームラン打てるぐらいなんでね、岸田選手がね、そういう意識でやってるっていうところは、まあインサイドのボールっていうのはね、結構、相手バッテリーからしたら危ないボールになっていくんじゃないかなっていうふうに思います。はい。でですね、次ね、オーダーの前日からのね、ヤクルトとジャイアンツの比較をしていきたいと思います。この辺あたりにね、ちょっと画像を出したいと思うんですけども、まずヤクルトなんですけど、まあ前日ベイスターズと試合しておりまして、その時からのオーダーの変更点としたら、その前日はですね、セカンドに竹岡選手が入ってたんですけども、今日は山田選手が3番に入っておりまして、ライト宮本選手3番入ってたんですけど、今日ですね、丸山選手が2番にライトで入っていますと。で、キャッチャーも松本選手がこの間入ってたんですけど、今日は8番に中村選手が入ってて、ピッチャーはこの間ヤフーレだったんですけども、今日は小川投手になってます。で、ジャイアンツに関しては、1日空いておりまして、7月3日対、DeNA 戦ね、ありました、ドラゴンズ戦か、ドラゴンズ戦ありましたけども、その時からですね、打順が少しだけ変わっておりまして、この間は6番キャッチャー岸田選手だったんですけども、今日は7番にキャッチャー岸田選手。で、レフトこの間は若林選手7番に入ってたんですけども、今日は6番に立岡選手が入ってて、まあ、ピッチャーは井上投手だったんですけども、今日は戸郷投手というところで、まあ、小川、戸郷の投げ合いというところで、なかなか点はね、入らないんじゃないかなっていうようなね、予想はしてたんですけども、まあ、結果的にジャイアンツのね、打線が爆発して10対3という形になってます。じゃあですね、ここから僕が気になったところを、アニメーションであったりとかね、配球なんかを見ながら、使っていきながらね、解説していきたいと思います。はい、今日語る上でですね、やはりですね、初回の4点っていうのはめちゃくちゃ大きかったと思います。とか、もうこれに尽きるかなと言ってもいいぐらいね、非常に大きい回でした。で、特に僕が思ったのが、ノーアウト一塁での吉川選手の、ライト前ヒットなんですけども、まあこれね、この辺にまあ画像をね、使いながら見たいんですけど、これね、明らかにランナー一塁で相手が引っ張らせたくないっていう配球してるんですよ。うん。で、なんだけども、吉川選手がもう無理やりね、引っ張ってライト前ヒットをこじ開けてったっていう打席なんですけど、これカーブが1球目ボールになって、スライダーでストライク取って、で、カットボールでファールになりますと。うちのカットボールでファールになりますと。で、ストレートのボール球インサイド行きますと。で、これで、まあ、バッテリーは、外の変化球を打たして、ゲッツーでやったりとか、ショートゴロぐらい打たしたいっていう風に思ってたと思うんですけども、そのフォークもね、結構いいとこに行ったんですけど、それをね、無理やり引っ掛けて、ライトの方に持ってったっていうところで、このバッティングがあったからこそ、僕、このね、4得点っていうのが入ったんじゃないかなっていう風に思うんですよね。で、ヘルナンデス選手がセンター前ヒットでタイムリー。で、カズマがファーボール。で、大城さんがファースト、ピッチャーゴロ。で、立岡さんがセカンドゴロの間にこれ1点。で、2アウト2、3塁での岸田選手のこれね、レフト前ヒットもね、これも非常に大きかったよね。ここでね、終わってたら、まあまあっていうところだったんですけども、ここでね、しっかりこの、お掃除というかね、まあ、いわゆるクリーンアップというかね、お掃除できたっていうところは非常にね、大きかったと思いますし、この7番に岸田選手が入ってるというね、ところが本当に良かったなって思いますね。はい。でですね、次2回表ちょっと見ていきたいんですけど、これね、ヤクルトの守備の時なんですけど、まあ結局ですね、ヤクルトからしたら4点取られて、ちょっと意気消沈するじゃないですか。ちょっとやばいなってあるじゃないですか。で、2回からやっぱ切り替えていきたいっていうところあると思うんですけど、そこで、ワンアウトランナーなしから丸選手にね、打順が回ってきた時に、ファーストゴロ打ったんですけど、これオスナ選手がね、ファインプレーするんですよ。これマジででかかったですね。これでもし抜けてて、2塁だとか3塁だとかなってたら、もう今日の試合マジで終わってたと思うんですけど、この時点でね。
だけども、そこでしっかり食い止められたっていうのは非常に大きかったと思います。ただ、2アウトから吉川選手のレフトフライをサンタナがエラーしてしまうっていうところはちょっといただけないかなっていう感じでしたし、ここがヤクルトがね、今日ね、乗っていけなかった要因かなっていうふうに思います。で、次2回裏ね、これね、まあ、点取られた回、ジャイアンツが点取られた回なんですけど、ここですね、まあ、サンタナにツーベース打たれて、で、長岡選手にセカンドゴロ。まあ、これも吉川選手ナイスプレーでしたよね。で、ワンアウト三塁で、オスナ選手、だったんですけど、ワンアウト三塁でね。ここで内野手は後ろを守ってるんですよね。で、まあ、1点 OK だよと。オスナ、強打者だし、もう点差もあるから、1点 OK だよっていうふうに言ってるんだけど、そこでですね、内野フライ打ち上げてくれるんですね。オスナ選手が。まあ、初球のボールをね。まあ、狙いに行って、打ちに行ったから、いいんですけど、ここをね、まあ、オスナ選手だったら、まあ普通にヒット打ったりとか、まあショートゴロ打ったりとかしててもう点入ってたんだけど、ジャイアンツからしたら非常にラッキーだったなっていう感じありました。ただ、そのね、ツーアウト三塁というところを中村選手がこれライト前にしぶとく落としてくるっていうあたりは、さすがヤクルトの打線だなっていうふうには思いましたね、ここね。で、次気になったところ、これ3回表ですね。ここも、まあ犠牲フライで点入った回なんですけど、これもですね、まあ、この回から、サンタナ選手がこの間、先ほどの打席で、ツーベースっていう時にかかと痛めたんかなっていうところで、宮本選手が入ってるんですよね。で、大城さんがワンアウトからツーベース打って、ワンアウト二塁から立岡選手が、センター前ヒット打ってね。で、ワンアウト一三塁っていうところで、岸田選手先ほどもタイムリー打ちましたけども、ここでね、初球のストレートをね、高めのストレートをしっかりね、犠牲フライ打ちに行って、これはね、もう確実にゾーンを上げて、ヒットを打ちに行くっていうよりかは、しっかりね、犠牲フライ、最低でも犠牲フライ打ちに行くっていう姿勢が見えてたんで、こういったところは、非常に岸田選手が評価されるところじゃないかなって思うんですよね。で、6回裏次見ていきたいと思います。これね、ここ、山田選手にホームラン打たれちゃった場面なんですけど、先ほども言いましたように、サードゴロ、ライトフライ、で、ホームランっていう形なんですけど、このね、2打席目のライトフライね、結構、ちょっと擦ったような当たりではあったんですけど、フェンスの手前の方まで飛んでたんですよね。で、山田選手、戸郷投手とね、非常に相性がいいっていう、この間の試合もホームラン打ってるっていうところで、ちょっと危ないなっていう感じはしてたんですよね。点差あるんだけど危ないなっていう感じがしてましたと。で、ここで、外構えというかね、外の低めに構えてたんだけど、それが真ん中に入っちゃって、初球のストレートをぶち込まれるというところで、これはね、ちょっと山田選手ね、先ほどのライトフライ、ちょっとミスったな、ミスショットしたなっていう感じはあったんですけど、そこをしっかり修正してくるあたりはさすがだなと思ったし、まあ、戸郷投手もね、点差はあったんだけど、これは、ヤクルト打線、すごいなというかね、うかうかしてられないなっていうのは非常に感じてるんじゃないかなっていうのを思いました。で、ここ大きかったんですよね。ここ大きかった。7回表。でね、この時点で6回表で、6回裏か。で、点差が、言うたら3点になってるんですよね。で、7回表か。7回表で、7回表、始まるまでに、これ5対2なんですよ。だから3点差なんですよ。だから、ヤクルトの打線をもってしたら3点って、あっという間だと思うんですけど、ここでですね、先頭の丸選手がホームラン打つんですよね。ヤクルト、先ほども言いましたように、ヤクルトって、ヤクルトからしたら、これ絶対長打打たれたらあかんよって、ランナー溜めたらダメだよっていう風な回なんですよ。3点だったら、全然取れるよって、いうところなんですけど、ここで丸選手がね、ホームラン打つっていうのはマジででかかったですね。これを4点差に広げたっていうね、ところがマジで大きい。3点差と4点差ってマジで大きくて、3点差だったら満塁ホームラン打たれたら逆転だなってあるんだけど、4点差だったら満塁ホームラン打たれても同点だなっていう、この心理的なところがね、大きいと思うんで、これをね、しっかり4点差に広げられたっていうのはマジで大きかったですね。で、この後、ヘルナンデスがツーベース。で、ワンアウト二塁で岡本選手のレフトフライ。で、ツーアウト二塁から大城選手のね、これ、レフト前というところで、2点目も取りに行けた。で、点差が5点になった。ここが本当にね、ジャイアンツからしたらマジででかかったし、今日に関してはマジでいい打線やなって思いました。で、次、7回裏ですね。これね、まあ、戸郷投手がね、この回で変わってしまうというところなんですけど、ワンアウトからね、中村選手にセンター前ヒット打たれて、で、ワンアウト一塁で、増田選手にフォアボール出すんですよね。ツーストライク、ノーボールからフォアボール出したんですよ。ここは、戸郷投手ね、次がね、1番の、これね、西川選手なんですけど、西川選手に、ここまで2本ヒット打たれてるんですよ。で、相性がね、悪いっていうのもあるし、調子がいいんで、
おそらく球数も見たら、この増田選手をしっかり抑えないと多分交代なんですよ。もしかしたら抑えてても交代だったかもしれないですけど、ここで、ましてや2ストライクからフォアボールを出しちゃうっていうところが、ちょっと悔しいところだったと思うし、映像なんか見てると、ちょっとね、今変えんのみたいな、戸郷の顔があったんで、まあ僕がもし監督でもここで変えるなっていう感じだったんで、まあね、まあ仕方ないところはあるかなって思いました。で、ワンアウト一塁から中川さん出てきて、これ西川選手ね、センター前ヒット打たれてタイムになるわけですけども、まあやはり、スライダーでストライク取って、シュートでボールになって、で、シュートでね、2球目のシュートがインサイドに結構えぐる感じのボールだったんで、もう1球シュート行くってなると少しやっぱ甘くなっちゃうんでね、そこを西川選手がセンターに打ち返していったっていうところは、打ったね、中川さん、打ったね、西川選手がね、素晴らしかったなって思います。で、ワンアウト1、2塁からピンチヒッター西田選手が出てきたな、余談ですけど、これ、西田選手の弟と僕、大学一緒でめちゃくちゃ仲いいし、実家もめっちゃ近いんですけど、まあそんなことどうでもいいんですけど、まあ西田選手の、ピンチヒッター出てきたんですけど、センターフライ抑えた。で、ここで、2アウト1、3塁で、ケラ出すんですよね。もう一人一冊というかね、もうここの回は絶対これ、乗り切らなあかんっていうところで、先ほどホームラン打ってる山田選手にね、対してケラをぶつけると。で、まあ、山田選手空振り三振するんですけど、これやはりね、タイミングがずれてたなって感じはしました。で、カーブでボールになって、ストレートでボールになって、ツーボールなんですよね。で、山田選手からしたら、めちゃくちゃチャンスカウントなんですけど、このね、ツーボールからのストレートが、ちょっとタイミング合ってなくて、ファール打っちゃうんですよね。ここで、ちょっと勝負あったなっていう感じは正直しました。で、ストレートでもう一個ファール打って、ツーストライク、ツーボールになってからカーブで三振というところで、まあね、このツーボールからのストレートをファール打っちゃったっていうところで、ちょっと山田選手からしたら、ちょっとね、誤算だったのかなって思いました。で、まあ気になったところといえばですね、8回表のノーアウト一塁での伊豆口選手のバントですね。これはですね、まあその、安倍監督が、まあ伊豆口選手に対して、まあ、お前はそういう選手だよという、しっかりバントを決めていけるね、選手というか、そういう、点差は開いてても、しっかりバントはしないといけないんだよ、みたいなところは非常に感じました。ただそこで、2球目のストレートをバントを空振りしてしまって、岸田選手が飛び出しね、アウトになっちゃうっていうところで、ちょっとね、ここはね、いただけないなって、伊豆口選手ね、思いました。ただその後、ツーベース打ったんだけども、まあその、首脳陣からの印象からしたら、バント決めてくれよっていうところが強く残っちゃうんで、まあ打ったのは素晴らしいですけども、そこのところね、もうちょっとしっかりやっていくと、ショートのレギュラーっていうのも、掴めるんじゃないかなって思います、僕ね。はい。で、最後ですね、9回表ですね、まあ最後、岸田選手がホームラン打ったわけですけども、ここもね、アニメーションというか、配球見ながら見ていきたいんですけど、先ほども言ったように、岸田選手って短く持って、特に2ストライク追い込まれてからは、逆方向にアプローチするっていうところが、非常に特徴的だと思うんですけど、そういうバッターに対して、インサイドに、半速球、変化球を投げてしまうと、逆方向を意識してる分ね、ヘッドがパーンって走りやすいんですよ。体が止まって、ヘッドがパーンって走っちゃうから、めちゃくちゃ飛ぶんですよ、そういったところで。で、このホームランってまさにそのホームランで、カーブでボールになって、カーブでファール打って、ワンワンになりますよね。で、ストレート、インサイドのボールがギリギリストライクになるんですよ。で、ワンボールツーストライクって、ここで追い込まれて、岸田選手逆方向を意識しますよね。で、フォークボールが来て、それインサイドにちょっと抜けてきたんですよ。で、それで逆方向を意識してるときに、インサイドにね、反則球が来ましたと。で、体はしっかり残ってて止まってるから、バットがパーンって走るんですよ。体が一緒に回っちゃうと、バットって走んないんですけど、体がね、止まって逆方向を意識してるから、体止まって、バット、パーン走って、それがホームランになっちゃうっていうところで、まあね、これはね、もう岸田選手が打ったのは素晴らしいんですけど、やはり清水投手もね、ちょっとね、もう、それをもう一個、二個落としてて、ワンバンになるぐらいのボールだったら、おそらく空振り三振を取れてたと思うんですけど、そこが少しだけ浮いちゃってね、ホームランになっちゃうっていうところで、まあ今日はね、岸田デーだったなと。キッシャンデーだったなというふうに思います。はい、そんな感じでですね、今日は素晴らしい試合だったし、めちゃくちゃ気持ちいい試合だったんですけど、やはりね、戸郷投手もね、点は取られてましたけども、やっぱり1点ずつに、最少失点で抑えてるっていうところがね、非常に今日大きかったなというふうに思いますし、やはりですね、ヤクルト打線もね、戸郷投手を打ち崩すために、いろいろ対策は練ってたと思うんですけども、
やはりね、そこをね、最少失点の1点ずつしか取っていけなかったっていうところが、ヤクルトからしたら誤算だったと思うし、今日のね、敗因だったと思いますし、ヤクルトって打線がすごく強いんで、大量得点とかってすごくあると思うんですけども、そこをしっかりバッテリー中心にね、抑えていきたいと思いますし、吉川選手の守備であったりとか、立岡さんの守備もありましたし、非常にそういう守備の硬いところっていうところも、みそぐ、ジャイアンツが今日勝てた要因だったと思うので、この調子をね、明日以降もね、続けてってもらいたいなというふうに思っております。はい、そんな感じで今日は終わってきます。いつもありがとうございます。これからもどうぞよろしくお願いします。そんな感じで今日は終わってきます。じゃあね、バイバイ。